皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、K 国の空軍練習機 T50 というものを少し取り上げていきます。この T50、今 K 国では世界各国に売り込みをかけているところなのですが、アメリカの空軍練習機の登場によって市場から駆逐されるかもしれないという状況に陥っています。ですから、K 国の空軍練習機がただ単に売れなくなるだけではなく、アメリカ製の空軍練習機が日本に与える影響などについても少しニュース解説を行っていきましょう。そのためニュースに入る前に一つだけ覚えておく必要があります。まず、K 国の空軍練習機というのが T50。一方で、アメリカ製の空軍練習機は T7 です。このことを頭に入れた上でニュースをどうぞ。ボーイングに苦杯を喫した K 国訓練機、今後も厳しく。世界高等訓練機市場でアメリカボーイングの動きが尋常でない。事実上、該当市場で優位を占めていたK国航空宇宙産業 KAI の高等訓練機 T50 に対抗する動きだ。ボーイングに押されてアメリカ空軍高等訓練機 APT 受注競争で苦杯をなめた KAI は厳しい状況を迎えている。ボーイングは12日、Facebook を通じてシンガポールエアショーで自社の高等訓練機 T7 は今後の数十年間、戦闘機のパイロットを養成する上でいかなる長所があるかを知らせていると明らかにした。そして、その対象をアジア地域の顧客と説明した。これをめぐり、防衛産業業界では、ボーイングが T7 でアジアをはじめとする高等訓練機市場に本格的に進出する意向を表したという見方が出ている。T50 のパイを奪っていく可能性があるということだ。現在開発段階の T7 は、2023年に最初の納品を始め、2034年に正常運用能力の検証を終える計画だ。すでにアメリカの T7 は T50 を一度退けている。2018年9月の APT 事業で KAI とアメリカロッキード・マーチンの合同チームは、アメリカのボーイングとスウェーデンのサーブの合同チームに劣勢で受注に失敗した。APT 事業を念頭に置いて、2000年代初期から T50 の開発に入った KAI としては痛恨の結果だった。その間、アメリカでの受注競争に向けてアジアなどで実績を積み上げてきただけに衝撃は大きかった。ここで少し記事の補足をしておきます。この記事の中で出てきた APT 事業とは、次期高等練習機アドバンスドパイロットトレーニングの略で APT。これはアメリカ軍の練習機を更新するにあたって、どの会社の機体を採用するか選定が行われたものです。契約は1兆円規模となっていました。T50 は2011年にインドネシアと16機の契約をした後、イラクから24機、フィリピンから12機、タイから12機など計64機を受注した。計29億3000万ドルに上る規模だ。しかしこれを全て合わせても APT の事業規模351機とは比較にならない。現在運用中で安定性が検証された T50 がまだ開発中の T7 に劣勢になったという事実も今後の受注競争の見通しを暗くする要素だ。T50 と T7 の引きには価格競争力がまず挙げられる。K国の T50 の1機あたりの価格は22億円から27億円という。T7 の1機あたりの価格は公開されていないが、大規模な生産を前提に最大 T50 の 60% 水準まで価格を下げる可能性があると予想される。実際、計351機の高等訓練機と46機のシミュレーターのアメリカ空軍 APT 受注競争で KAI は163億ドル、1兆7000億円程度を予定価格としていたが、ボーイングは92億ドル、1兆1000億円程度で入札した。T7 が価格競争力を確保できたのは、機体の製作に 3D プリンティング技術の比率を増やした上、既存の部品を最大限に活用したためと分析される。21世紀軍事研究所のリュ・ソンヨプ専門研究員は、T7 の生産ラインが本格的に稼働すれば、規模の経済によるコスト削減はさらに容易になるだろうという見方を示した。価格を除いた残りの諸言では、T50 は遅れを取らない。T50 の最大速度はマッハ 1.5 であり、マッハ 1.04 の T7 より優れている。最大離陸重量も T50 は 12.3 トンと T7 の 5.5 トンを上回る。しかし訓練機という点を考慮すると、こうした諸言の差には大きな意味がないというのが業界の大半の意見だ。防衛産業業界は KAI が T50 の派生型機種 FA50 なので輸出の活路を模索すると予想している。
T50 は高等訓練だけでなく、空対空ミサイル、空対地ミサイル、誘導爆弾などを搭載でき、実際に軽攻撃機の任務にも活用できる。業界関係者は、高等訓練機と軽攻撃機を完全に分離して運用しにくいアフリカや東南アジア地域では T50 の需要は依然として存在するはずと話した。警国の練習機を葬り去ろうとしているアメリカの T7、この練習機についての記事も少しだけ触れておきます。アメリカ空軍の次期高等練習機を T7A レッドホークと命名。T7A はアメリカ空軍が約60年間にわたり使用を続けているノースラップグラマン社製 T38 タロン練習機の後継機。空軍は昨年351機の調達を決め、2023年からアメリカテキサス州サンアントニオのランドルフ統合基地で運用される予定とされる。T7A はシミュレーターとセットで運用され、飛行中の機体と模擬訓練装置のデータを連携させて共同訓練したり、飛行中のデータを蓄積して模擬訓練装置で再現したりするなどの新機術が多数盛り込まれている。アプリを更新するだけで計器の表示を変更できるタッチパネル式の液晶ディスプレイを組み込んだ先進のグラスコックピットも特徴とされる。また操縦性と安定性に優れているとされ、軽攻撃機にも転用可能だとボーイング社の幹部は語っている。警国の空軍練習機がこのままでは市場から淘汰されてしまうと心配する記事だったわけですが、それは当然と言えます。そもそも開発コンセプトが間違っていたのです。空軍練習機とあるように、本来これは練習をするものなのです。ですから爆弾がいっぱい積めますよ、ミサイルがいっぱい積めますよといった話は空軍練習機としては謳い文句としてはあまり関係のない話なのです。武装するにしても最低限あればそれで良いのです。そして製造能力という点においても警国には問題があります。基本コンセプトが間違っていた上に生産が割高であれば当然のように市場からはそっぽを向かれてしまうものです。ですから今後この機体が売れるためには記事の中でも触れられているように練習機と実戦配備する機体を分けることができない、そのような予算が厳しい国に対してこの機体であれば両方兼ねられますよ。こういった性能だけど仕方ないなと受け入れられるような国しか売り先がないことになってしまいます。しかし本来の戦闘機の性能というものを考えれば、攻撃機は攻撃機として専門である機体の方がはるかに性能が上であり、わざわざ練習機と兼用するようなものを買う国というのは少ないのが現状でしょう。そして警国のこの T50 を葬り去ろうとしているのがアメリカの T7 です。アメリカの従来の練習機がこれまでずーっと使われ続けてきたというのはなかなかすごい話ですが、もちろん時代に合わせてその中身というものは改修が続けられてきました。しかしその改修にもそろそろ限度が来たから新しいものへと後退するのです。この変化の波というのは実は日本にも影響があります。それは日本においても F35 の配備というものが始まっており、これに合わせて練習機についても新しいものにしてはどうかという売り込みがかけられているのです。日本の練習機というものは日本国内において開発そして製造が行われたものです。ですから新しい練習機についても予算が許すのであれば同じように日本国内で開発そして生産をすべきです。しかしここで大きな問題として立ちはだかるのが予算の問題です。お金さえあれば当然のように日本国内で開発生産をすべきなのですが、果たしてそれが今予算として確保できるだろうかという、ここが大きな悩みどころです。なぜそのような話をするかといえば、日本には今 F2 の後継機開発問題というものがあります。これは日米で共同開発した戦闘機なのですが、この後継機を開発するのにどれだけの予算をかけるか、どれだけの人材をつぎ込めるかというのが非常に重要なのです。残念ながら戦闘機に比べればこの練習機の開発というものは二の次になってしまうのは仕方ありません。この F2 の後継機問題にしても一体どのような開発をするのかといったことがまだまだ本決まりではない状態です。日本だけで独自開発するのか、それとも日本とイギリスの共同開発にするのか、それとも以前と同じように日米共同開発をするのか、様々な選択肢があるわけですが、日米の共同開発という道を取るとあまり主導権を握ることはできないでしょう。一方で日英共同開発であれば少しは以前に比べると日本にとってもいい条件が引き出せるかもしれません。そして日本独自で開発することができればもちろんそれが一番いいのですが、やはりここにもやってくるのは予算の問題です。
こういった F2 の攻撃開発問題で同じようにして予算の問題が出るのですから、練習機の世代交代についても同じようにこの予算の問題がつきまとうことになります。お金さえあれば日本で開発し生産するのが一番というのは分かりきっているのですが、現実問題としては F2 の開発にお金をしっかりとかけて、一方で練習機についてはこのアメリカの T7 というものを採用することによって世代交代を図っていくというのも手かもしれません。もしくは現在ある練習機というものを改修を続けることによって少しでも寿命を長くして F2 の開発などの予算などが少し一息ついたところで独自開発に乗り出すというような時間差を図るのも一つ手かもしれません。というわけで今回のニュースは、K国の空軍練習機 T50 が市場から淘汰されるだろうというニュース、そして淘汰する側なのがアメリカの T7A。この T7A というものを日本にも売り込まれており、その影響というものが日本にも波及していますよというニュースでした。皆さんはこの話題についてどのような考えをお持ちでしょうか。ぜひともコメントを書き込んでいってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を、そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。